はい、皆さんこんにちは、チェでございます。スーパーファミコンのドラゴンクエスト3ですね、パート123、始めたいと思いますね。前回のパートでも言いましたように、修行して帰ってきましたよ。でね、今こんな感じですね。中尾さんがあのあとメガンテまで覚えまして、転職して武闘家で34までレベルがね、やってきました。で、並び方は変わってまして、中井さんがね2番です。で、中尾さん3番、中子さん4番、ほぼ防御力の並び方ですね。私がね、あの破滅の鉄球持って、あのやっぱりね、主人公も勇者はね持つとねいい感じですね。で、あの修行中に気づいたんですけども、あのもう私バシルーラー平気で食らっちゃうようになりましたね。ゾウマさん倒したんでねだもんで、食らった時私がどっか飛んでっちゃいました。私なしのパーティーでね、少しやったんですけど、まあそんな感じですね。さあ、じゃあね、行きましょうか。実はね、ここまでの道中ね、またね、録画してたんですけどね、固まっちゃいました。この録画も固まらないことを祈りたいです。で、ちょっと、どんな感じなのかなと。もうそこなんですけどね、お見せできればと。で、中江さん、この場合はデビルウィザーもね、本当にね、戦い方、戦術がね、もう中尾さん僧侶のところ全然変わりましたね。もうご了承できます。やっぱり物理が2人ね、強いのいると、そんな感じですね。で、ダモンでね、すごく燃費がいいです。マジックパワーがね、持ちが良くなりました。だから、スクルト、バイキルト、バイキルトっていうのがしなくても、いけるようになりました。なのでね、今すごく燃費がいいので、あら倒しちゃった、これが多いんですよね贅沢な悩みなんですが、怒りの盾の なんかね、そうそう、もうもう中江さんがね、すごすぎてね、怒りのタトゥーと祈りの指輪と道中の敵さんからね、あと大バサミやたら盗みましたね結構いっぱいになっちゃいましたよ。だもんで、こっちだね。中江さんが盗んだのね。ね、祈りの指輪2つ持ってるでしょ。まあ、これはいいとして、ドラゴンタトゥー、怒りのタトゥーだ。なんだ、ドラゴンタトゥーって。まあ、こんな感じですね。もう一回来た。ここで回復させてもらおう。確実に回復させてもらおうかな。中尾さんデーモンソードだね。賢者使おうか。もう中子さんがね、あんまりもサポート役ですね。で、心配がね、ちょっと、賢者の意思を誰が持つかっていうのが心配、てか懸念してましてね。今、中井さんと中子さん、が持ってんですけど、多分ね、これ雑魚相手にはそれが一番いいんです。ただ神竜相手は中尾さんが持った方がいいのかなって、中子さんの石を中尾さんが持った方がいいのかなと思ってるんですね。ひょっとすると中子さんはもうサポートで手一杯なので、回復要因に回れない気がするので、まあ中江さんは回復しまくるんですけど、多分間に合わないとき中子さん使ってちゃダメな気がするんですよね。そうだね。だから中子さんから中尾さんに移した方がいいのかもしれないね。ヒットポイントが中途半端になっちゃった。まあ、とりあえず上がるか。でね、じゃあね、じゃあ中子さんの命の石、賢者の石を、装備なんかしちゃダメです。ね。これでいきましょうか。で、呪文で私が、もう魔法となる暇ないんで、ベホマをね、中子さん。さあ、これでいきましょう。もういきましょうね、これでね。はい、いきますよ、と。はい、ただいまと。おお、また来たんだな。よほど叶えたい願いがあるのかもしれん。すごろくしたくないな。35ターン。
そうなのか。前回65いったもんね。あ、どうぞ。35、前回の半分かい。いけるのかな。まず不バーハだね。うん、不バーハで中尾さん、スクルト、バイ、あ、スクルトいるわね。スクルトだね。あ、もうコナンはいいわ。うん、で中江さんが、そう、あ、中江さんはどっちか言うとあれか、こっちか。で中尾さんで、もう一回スクルトかな。そうだね。食らうね。うわー、ひでえひでえなー。あー、もう一回フバーか。で中尾さんでスクルト一発入ってるんで、これでいいのかな。あんまりね、変な話するのやめますね。変な話するとね、もうおかしくなっちゃうんで。でスクルト2発入りましたよね。中井さんえらい食らいましたけど。で私が殴って、あとはバイキルト、バイキルトだね。こ、あう、ダメだ、回復できない。中井さんが賢者で、中尾さん殴ってバイキルトを私ね、もうルカに引かれ、うわー、うっそ、ちょっと待って、やりすぎだで。ちょっと待ってね、これ中井さんやばいから賢者使わないとまずいよね。ほなこっちでフバーハか。ああ、2発いるよね。で中江さんがバイキルトと思ったんだけど、中江さん、いや、この場合はスクルトは、スクルト唱えて中尾さんが賢者で、でもう一回スクルトにするか。うん、これで、うん、これでいいんじゃない。うわ、ひでえなこいつ。あら、もう、しかも、え、ちょっと待って、寝るのも吹っ飛ばしてほしいんだけどね。ちょっと待って、ザメハね。で道具で、あ、そっか、持ってないんだ。あ、持ってる人が寝てんのに。いや、まあこの際いいでしょ。フバーハ、いや、スクルト先だね。あっと思ったら炎が来ちゃった。あ、いや、目覚めた後にザメ入ったよ今。いやー、で、これ35ターンは厳しいな気がしてきたんだよね。で中尾さん、あ、もう一回スクルトか。いやー、参ったなー。いや、あ、終わった。だね、ベホマラー、あ、ベホマラー持ってないんだね。ベホマを中尾さんに入れよう。で中尾さんは使おう。で、ザオリク、うわ、一旦無駄にしたな。あ、一応スクルト効いてんだね。ちょっとなんか強くなってない。ザオリック中子さんね。中尾さん賢者かな。あ、ユナズンか、可愛いもんね。いやー、フバーハ当たってないわ。中江さんが賢者使って、
中尾さんも賢者行っとかないといけないね。うわ全然ダメだこれ。うわあらま、あらま、で、賢者使って行ってフバー派か。いやこれ間に合わないかな。間に合わない。あ一回で終わってくれたね。で、中尾さん使っちゃおう。で中尾さん賢者で、でスクルト。うわひどいなこれ。ほんとひどいな。ひでえな今回の神竜は。スクルト一回だけね。あ、2回聞いたね。ああ、まあ、それはそれでいいか。で、中江さんが、中江さん賢者。中尾さんも賢者だな。フバー派か。ああ、これでとりあえず1回戻して。ああ、よかった。ああ、だいぶ効いた。うん。スクルト2回が先か、フバーハが先かだね。あ、これでなんとかなりましたね。じゃあもう中江さんを賢者に、賢者の石にして、中尾さん攻撃。いや、もうね、中尾さんも使っちゃおうか。バイキルトで中尾さん賢者。で、これでバイキルトだね。いや、今回ひどいな、中尾さんにね。1回で終わってくれたかな。あ、終わってくれたね。さあこっからだ、こっからだ。で賢者使って、やっとだね。何ターン使ったかな。もうルカーニ聞いてくんないかな。あとは睨まれて寝ないことを祈りましょう。あら中尾さんの方が強いね。聞かないか。でここまで行くと中江さんが賢者を使って中尾さんで、で一応ねバイキルトをね中江さんにも入れちゃいましょう。うっつ、うわー、おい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 、なんとかなるかい。中尾さん、いや中江さんは賢者ね。で中尾さん、あそっか、中子さんがちょっと浮いちゃった形かな。そうね、暇だからもう一回モシャス使っちゃダメだよね。もっぱつスクルト入れとこっか。あーダメな使い方しちゃった。あーまあいいね、まあいいわ。そうだ、中江さん巻いたんだからバイキルトかけても仕方がないんだった。ということは中江さんにあ中子さんにかけよう。おう、うっそ、これはあれだな、中尾さんにベホマだな。ちょっとびっくりするね。中尾さんにベホマかけてあげよう。いやちょっとほんと痛いね。わー、中尾、中江さんね、中尾さんやばいね。中子さんすっことなくなってきちゃった。これまずいな。フバー派って重ねれるのかな。いや無理だよね。あでもなんかあとはスピードだな。スピードというか、うん、そうね、中江さん、あ中江さん使わんとダメだね。で中尾さん一応フバー派当ててみる。もう効かないと思うんだけど、効くのかな。重ねれたら最高なんだけどね。いや確か重ねれなかったと思いますよ。はい、でもう皆さんで殴っちゃいましょう。35ターンは無理だな正直。 Thank you.
18しか足んないの。倍切ると入れてたと思うんだけど。そうか。でもやっぱり中尾さんが持ってて正解だったよね。正解は正解だったよね。18。あ、10回だもんね。使える魔法多分何も当たんないんでしょう。当たんないし、メラゾーンなんか絶対当たんないよね。でもう魔法がすごくやっぱりダメなのよね、最終的にはね。当たる？当たったらいいんだけど。当たる！当たるじゃない。あ、当たるんだ。ちょっと待って、焦っちゃった。中井さんは賢者ね。あ、メラゾーンも当たるのか。あっちゃー、間に合うかな。すごくもったいないことしちゃった。当たるね。あら、まあ気づくのが遅かった。ミラーゾーンもガンガン行きますよ。あの鋭い木は防御力無視なんだね。こら知らなんだ。ということは中江さんがメラゾーマ。今112ぐらいしか当たらないもんね。中尾さんが賢者で中井さんメラゾーマ。あ、これでいいのかい。これダメだったら次から戦略変えよう。メラゾーマが全然使えるじゃない。この波動を出さなくなるターンまでじわじわやっててという感じなんでしょうかね。あら、これは新しい発見なのか。あ、フバーハ重ねれてる。あー違うね、つどつどで寄るんだね。ここまで来たらなんかいけそうね、そんな感じで。あー、どうしよう。私ベホマラ唱えられないのよね。ベホマズンになるのね。だもんで呪文、あ、呪文じゃないね、戦いましょう。で中江さん賢者使って、中尾さんも賢者。ちょっともったいないけどね、ちょっと不安があるんで。あ、眠っちゃった。誰寝た。あ、中尾さんか。そうだね。あ、ちょっとね、だいぶ長くなったんでね、一度この辺で終わっておきましょうか。